こんにちは、速稼塾の久保です。まあ、今回ね、動画にしたいのは小川淳也さんと橋本徹さんの対談といいますかね、出ていた番組で、小川淳也さんがその菅新総理に対してですね、出処進退をもうちょっと明らかにした方がいいっていうことを話されていたんですよね。まあ、これについては私も小川さんにしては珍しい切り口でお話されてるなと思ったんですよ。もちろんね、小川淳也さんは私大好きな政治家さんでもあると思いますし、国民の心に最も近い方だとは思うんですけども、今回ね、小川さんがこれ言われたのには、いや本当にそう思ってるところも一部あるのかなっていうところが、まあ、小川淳也さんのね、特質の一つであるのは、まあ、それは別に悪いことではないと思うんですよ。小川さんはこういうふうな発言をしたことによって、あ、自分の考えっていうのはどんどん整理されていってね、あ、こういうことを言ったらこういうふうに反論が来て、それによって自分の考えが整理されて新しい考えにたどり着くことがあると思いますんで、考えていることを発信するのはいいと思うんですよね。で、十分今みたいに物議を醸して叩かれて、その結果、やっぱり私の考えは正しいんだ、みんなおかしいんだっていうふうになっていくのも一つだし、あ、そうか、そういうふうに考えた方がいいのか、橋本さんに言われて初めて気がついたっていうこともあると思うんですよ。まあ、ですんで、これについて発した言葉一つ一つを捉えてね、まだ小川淳也さんを責める気にはならないんですね。で、もう一つは、小川淳也さんは自分の存在をアピールするためにね、戦略的にこういうふうな、まさにね、過去を暴露されたことのある橋本徹さんの番組だからこそ、あえて出処進退のことについて語ったのかなと。で、小川淳也さんもね、やっぱ同じように、カバンもないし、地盤もないし、看板もないわけなんですよ。そういうふうなね、ご両親がパーマ屋の経営されている本当に小さなお店の息子さんとして生まれて、本当普通の人生を歩んでいたんですよね。で、進学して東大に行って、自治省官僚に入って、今の総務省ですね。で、その総務省の立場から、これはちょっと自分が政治家にならないといけないなってところで、家族の反対を押し切って衆議院議員に立候補したということがあると思うんですよね。で、いろいろと物議を醸してるっていうところで、私はね、すごくな嬉しいのは、自分の注目してる政治家さんがこれによってね、やっぱり有名になっていくってことは良かったなと思うんですよ。で、その上で小川淳也さんは叩かれながらもここで立ち止まれるんではなくて、ね、本当に総理になったらね、こんな叩かれ方じゃ済まないんで、いろんな経験をしてほしいなと思うのと同時に、やっぱりね、ここはこの今の瞬間では橋本徹さんにちょっとね、分があるんではないかなと思います。要するに、過去がどうであれ、政治家っていうのは今どんなことを国民に提供したのか、国民にどう喜ばれたのかってことが、まあ一つ問題だと思うんですよ。そこが評価されるべき点だと思うんですよ。過去がどうあれね、それこそね、貧乏貴族に生まれようが、三代目に生まれようが、何でもいいんですよ。今国民に答えてくれる人が、その政権を担う立場にいれば、それでいいじゃないですか。過去がどうであれね、それこそ暴走族出身だろうが、暴力団出身だろうが、反社会勢力に過去いようが、今政治家として国民の不覚にね、応えるような、そんな方だったら全然いいと思うんですよね。ただ小川淳也さんが言おうとしてるのは、多分ですけども、菅総理っていうものを誕生させるが、誕生させたいがために、過去の経歴を作り上げていったんではないかなと。本当は違うんだけど、虚像を通して菅さんにパンケーキだとかね、令和おじさんだとか、いいイメージを与えて、警戒心を国民から溶かしておいて当選させるみたいな作戦があったんだとしたら、これはちょっと違うんじゃないのと。それは本当に菅さん、本当にそういう過去だったのかどうなのか、すり合わせてみましょうよみたいな気持ちになるのは分かります。ただね、大事なのは、この虚像と言われるものは、菅さんが自分でアピールしたものではなくて、ただマスコミが勝手に報道してるだけなんですよ。だから菅総理が釈明するそのね、義務はないのかなっていうところも私感じてるんですよね。まあ、小川淳也さんね、まだ49歳、本当に本会議、参議院だったかな、本会議で、そうですね、桜を見る会にしてもそうだし、安倍総理への追及っていうのはね、そして菅官房長官への追及っていうのは、本当比類なき、他の議員ではできないような鋭い質問と明確な答弁というかね、質問だったと思います。これはね、この才能はもっともっとね、使って活用させていただきたいなというところですね。まあ、あとは小川淳也さんっていう方に対して、もっともっと注目が集まって、賛否両論が山となってね、この方をどういうふうに日本社会っていうのは重用するのかを見たいかなというところでございますね。まあ、私はね、小川淳也さんが立憲民主党に入っちゃったのは、
本当にもったいない、ね、資産の浪費だと思いますよね。うん、枝野さんが投手でないんだったらまだしもですけどね。まあなんかいろんな人の見方ありますよね。枝野さんも多くの方が支持したからこそ今の立場にいると思いますし、私が一人ね、枝野さんが投手でいるのは間違いだって言っても、それは多くの人が認めてるからそうなってますからね。ということでございました。皆さんね、いろんな考えがあると思います。政治って本当に面白いですね。それではまた YouTube でお会いしましょう。